ちっヘリコプターで家の中を走っていたら白いオイルが漏れ出しました。なんすかこれ。35歳の自覚を持ってください。違います、36歳です。テスト前日で明日の教科が生物と世界史です。全く勉強していません。このままだとやばいです。朝までどうやって時間を使えばいいですか。勉強とは日々積み重ねていくものであり、明日のテストに向けて今日勉強したところで全てが頭に入るわけがありません。ここは素直に諦め、開き直り、朝までゲームをし、テスト中は寝ましょう。そうめんに桃は乗せますか。僕は桃にそうめんも乗せます。砂糖のご飯 200g って何合ですか。 150g が1合なので1合半ですね。ご飯だけにってか。友達にお前ってドラクエのボストロールに似てるよなと言われました。ドラクエやったことないんですが、ボストロールってどんなキャラですか。ボスってついてるから強いと思いますが。こんなやつですよ。化け物じゃねえか、あいつぶっ殺す。いとこのいとこは親族と言えますか。いとこのいとこはあなたです。今スタバ近くにいるんですが、何がおすすめですか。初めて来るのでわかりません。味噌カツフラペチーノ。妹と北朝鮮ごっこをするときに毎回北朝鮮の女子アナの取り合いになります。どうすればいいですか。人気なので交代でやればいいと思いますよ。僕は泣く泣くミサイル役になりました。カメハメハ撃てるようになったんですけど、威力が物足りず方向も安定しません。キノコントロールはマスターしています。下半身の強化が足りていないのでは。しっかりと安定した姿勢で打つことで方向も安定すると思います。まずは下半身の修行からですね。あとは悟空かクリリンに指導をお願いしてみたら。ヤムチャでもいいかもしれませんね。現実とアニメの区別がついていないようですね。48歳無職女性、150センチでぽっちゃりです。身長180センチ、年収1000万円、早慶卒以上の男性と結婚したいです。そして将来は専業主婦になることが理想です。どうすればいいですか。追加で年齢は26から38、40より上は NG、 優しい、ギャンブルしない、浪費しない、毎月50万円ほどのお小遣いをくれる、家事を全てやってくれる、都心で一軒家を購入してくれる、私に高級車をプレゼントしてくれる、残業や飲み会を断り、毎日夕方5時には私の元へ帰ってきてくれる、お酒が強い、私の全てを愛してくれる、受け入れてくれる、別荘を買ってくれるなどです。まだまだありますが、ここでは書ききれません。寝言は寝てから言いましょう。こんな雲が庭にいたんですけど大丈夫ですか。半月オスナキグモですね。毒はありません。半月オスナキグモ、あーよかった。最近数学をしようとするといつも手が股間を握っています。これは数学に発情したことになるのですか。教えてください。はい、そうです。数学の教科書を股間に押し当てていけるとこまで行っちゃいましょう。おかげさまで青チャートが白チャートになりました。パパと結婚することは可能ですか。法律などで教えてください。日本の法律では動物と結婚することはできません。海外の場合だとその州または国によって結婚できる場合もあります。海外で動物と結婚した人は多少います。ありがとうございます。頑張ってカバと結婚してみせます。助かりました。女です。身長240センチです。田舎の方なのですが、全く子供がいません。いつも白いワンピースとつばの広い帽子をかぶって外に出ています。いないのは私が怖いせいですか、それとも田舎のせいですか。都会の方が子供が多いのは分かっていますが、諸事情で田舎から出られません。俺は身長267センチあるよ。俺の勝ち。君小さいね。猫が友達を連れてきたら、その友達にも餌をやりますか。うちの猫に恥をかかせたくないので出前の寿司でも取ります。沖縄の家の玄関にセメントの犬が2匹いました。何なんですか。シーサーです。近づくと炎を吐くので注意してください。男子校の女子教員は間違いなくショタコンですか。うちの近所の男子校の女性教師が車で帰るとこを見たことありますが、普通の軽自動車でしたよ。シャコタンではなかったです。人によるのではないですか。元ヤンキーが改心して勉強して教師になった場合とかだけなような気がします。悪い意地に似てませんか。似てないです。ネット用語の腐ってダサいと思いますか。思います。コメントありがとうございます。ですよね。腐ってダサすぎるし見てて不快になります。頑張って生きてる草にも失礼です。圧迫面接された会社の非常ベルを押して帰るのはありですか。ありです。押したら何食わぬ顔で帰りましょう。ですよね。アンパンマンは君か。私ってアンパンマンなのでしょうか。あれってアンパンマンが何かやらかして近くにいた人になすりつけようとする時の歌です。安易に罪を認めないでくださいね。キモいって死語ですか。バリバリ現役者です。孫たちにしょっちゅう言われて陰でかなり傷ついています。この時期のセブンイレブンの半袖制服の下に着るのってどういうの着てますか。長袖は割とダサいので半袖の中に黒の長袖シャツを着ようと思っているのですが、おしゃれに着こなしたいです。教えてください。店員の着こなしなんて誰も見ないし興味もないです。わけわ
から質問してないで仕事頑張ってください。おっぱいって下ネタですか？いいえ、夢と希望です。因数分解は料理人になるのに何か役に立つんですかね？肉や魚の下ごしらえの段階で因数分解も使います。なるほど、ありがとうございます。男の人に質問です。男の人は好きな人とか可愛い子の顔で抜きますか？共有です。どこまで抜けるかを友達と競っていて、僕は松ぼっくり、友達は広辞苑でした。その後は飽きちゃってやめました。先週のサザエさんで確かイクラちゃんが内容のない思考は空虚であり概念のない直感は盲目であると言ってたと思うのですが、これはどういった意味なんでしょうか？いやそんなこと言ってるわけない。言ってた。地球です。熱さまシートや冷えピタって薬局のどの売り場にありますか？10分くらい歩き回ってるんですが見つかりません。聞けばいいのはごもっともなんですが、それ以外の回答でお願いします。ヤフー知恵袋は超能力者の集まりではありませんよ。ですが自分は超能力者なので分かります。今いるところから右に16メートル進んでください。そして左の棚の上から2番目にあるはずです。これはハゲですか？私は今日までハゲていない、薄毛だ、おでこが広いだけだと思って生きてきました。そして本日気になっていた職場の女子に思い切って告白したところ、ごめんなさい、正直に言ってタイプじゃないしハゲた人は無理なんですと言って振られました。さっきまで泣いていました。そんなことでその女子のことはもういいのですが、職場の同僚に私がハゲているのかと聞いたところ、普通にハゲてるし、もういいよ、まさかハゲの自覚なかったの？もって言われました。正直好きだった職場の女子の写真を手に入れて、それを見て毎日徹底しているくらいだったので、自分のやっていることはキモいし、その普段の行いが外面にも出てきてキモいのかもしれません。ということでハゲているかどうか教えてください。ちなみに私は年齢30歳くらいの、彼女いない歴が年齢の童貞の男です。ハゲてます。30歳でそれはヤバいです。早く治療しないと。 AGA 治療を受けることにしました。サックスシックススックス。さてその次は英語で、その次はネクストですね。スイカに輪ゴムを何本もつけるとある一定の本数で爆発するという動画を見たことがある方はいらっしゃいますでしょうか？あの動画を見てから人の頭で同じことをしたらどうなるのだろうという考えが浮かびました。どうなるかわかる方いらっしゃいますか？多分スイカみたいになると思うよ。さっき試してみたら回答者さんの言う通りでした。ありがとうございました。同級中世の女の子をおかずにしてしまいます。した後の罪悪感がすごいし、次会う時気まずいけどついついやってしまいます。対策法ありませんか？私なんて生徒をおかずにしてましたよ。罪悪感は感じなかった。学年1位のイケメン、一匹狼的なキャラに話しかけられたのですが、脈ありだと思いますか？生きているのであれば脈はあります。息子が毎日ゲームを 1,2 時間もして成績を落としたので、罰としてゲームも2階から1階に落としました。もちろんゲームは大破してブチギレです。はっきり言って子供なんて親の言うこと聞いて勉強だけしてればいいと思いますよね。親ガチャ大失敗で草、私の家来ちゃいますか？というタイトルのスパムメールが来ました。どういうことでしょうか？もちろん私はこの人の家来ではないわけですが、しかもなんで関西弁？私の家に来ちゃいますか？ですよ。うっ、漏れそうです。どうすればいいですか？周りにトイレはありません。助けてください。なぜトイレじゃないとうんこができないと思うのか。そして私はプライドを捨てた。好きな人って食べちゃいたくなりません？めっちゃわかります。私は実際に食べました。あなたの名前がピカチュウだったらどうしますか？実在するらしいです。大人になった時にピカチュウだと恥ずかしいので、成人と同時にライチュウに改名します。チャートケーキに味噌汁をかけて食べたら美味しかったですか？どうして試したことが前提の質問なんですか？中3の夏休みの受験勉強ってどうすればいいんですか？何からすればいいのかわからなくて進みません。とりあえずカブトムシ捕まえに行こうぜ。猫です。どうして人間は毎日外へ出かけるんですか？行きたくないなら行かなきゃいい話ですよね。一緒にお昼寝したいです。人間は外で金を稼いだり定期的に食材を仕入れに行かないと生きていけない生き物です。はあ、猫になりたいです。ありがとうございます。今度人間に狩りの仕方を教えようと思います。僕は外には出られないので、最近よく見かける虫を見つけて教えようと思います。うまくいったらずっと一緒にお昼寝できるので頑張りますね。すみません、夫婦の小さな揉め事なんですが、どちらが大人げないかご判断願います。夫は夜遅く小腹が減ったため自分で目玉焼きを作っていました。一つの小さな目玉焼きにかなり大きなお皿を使っていたため、妻は言いました。洗い物がかさばるし大きいと洗うのも大変だから、そんな小さい目玉焼き入れるならもっと小さいお皿使ってよと言いました。夫は言いました。一つの目玉焼きに2枚使ったなら悪いけど、たかが大きい皿使ったくらいでうるさいこと言われたくない。小さい皿より大きい皿だと洗い物が大変なんて聞いたことがない。それを洗うのがお前の仕事なんじゃないの？妻は言いました。そうかもしれないけど、ただ今度からそうしてほしいと頼んだだけでしょ。こんなやりとりなんですが、やはり大きい皿だと洗い物が大変と思うのはこの妻だけでしょうか？こんなくだらない夫婦の会話です
ですが、皆様でしたらどちらがおかしいと思いますか？この夫婦喧嘩どっちがおかしいと思う？コメント欄で教えて。少年ジャンプ主人公最強ランキングはこんな感じでいいですか？1位孫悟空、2位埼玉、3位トリコ、4位黒崎一護、5位ナルト、6位ルフィ、7位デク、8位ゴン、9位リヴァイ、10位竈門炭治郎。言い出したらキリがありませんが、ラッキーマンも強運でなんとかなるので強いですし、暗殺教室のコロ先生はマッハ20の速度を持つチートキャラですし、アンデッドアンラックのアンディは死ねない体なので強いです。そもそもランク付けなんて難しいと思います。 Windows 10版のマインクラフトでスクリーンショットを撮るにはどうしたらいいですか？ちょっと待っててください。今出かけてるので帰ったら答えます。好きな女の子の自転車のサドルの匂いって嗅いでも大丈夫でしょうか？ペロペロ舐めちゃいなよ。今日私は 100g 1000円の国産牛を食べたのですが、これって一般的には安い肉ですか？それとも高い肉なんですか？一般的、平均的な家庭では十分に高価な牛肉だと思います。我が家は年に数回しか買いませんね。そうですか。いつか食べられるといいですね。私は今日も食べます。トラックのコンテナ内に閉じ込められた時どうすれば出られるんですか？トラックのコンテナ内にブザーボタンがあるらしいですが、そのボタンを押せばいいんですか？トラックのコンテナの横にある扉は非常出口ですか？中のボタンはクラクションが鳴るようになっているボタンで、開閉用のボタンじゃないはず。出るためには留め具を破壊できるだけのパワーがあれば脱出可能。横の扉も荷物の積み込み用で非常出口ではないはず。人を閉じ込めたら場合によっては死に至るからやめた方がいいと思うよ。誠にありがとうございます。中のボタンはクラクションが鳴るようになっているボタンで、開閉用のボタンじゃないはず。やっぱり中のボタンはクラクションが鳴るんですか？人を閉じ込めたら場合によっては死に至るからやめた方がいいと思うよ。俺じゃなく、俺をいじめる上司のことです。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくね。